皆様こんにちは。ベガトラベラーチャンネルにようこそ。今回のシリーズは週末邪馬台国、三国志魏志倭人伝に書いてある経路をたどり邪馬台国まで行っています。今回は三国志魏志倭人伝松露国が分かった上陸地の否定。松露国と考えられる現在の佐賀県唐津市を散策し、三国志魏志倭人伝松露国の上陸地点を探して場所を特定します。ハローオールオーバーザワールド、 Thank you for watching and welcome to the Vega Traveler Channel. This is a weekend trip to 邪馬台国。And this is, I'm going to travel to 邪馬台国 to follow the route through the written by Romance of the Three Kingdoms Wei Sui Virgin Biography. The title of this video is Discover the Place of Former Country of 松露 in Wei Sui Virgin Biography. This time, I'm going to try to the location of the former country of 松露 in Wei Sui Virgin Biography and finally find the location. Let's enjoy the video. Thank you.はい、ということで前回の動画までで、韓国のソウルの大砲軍と、それから釜山の区屋韓国を回って、福岡まで戻ってきました。日本に戻ってきました。で、このシリーズが週末旅っていうことで1回では全部行けないので1回名古屋に帰ってきて、これ今新幹線の改札を通ってるんですが、また名古屋から出発して博多まで来ました。で今回はですね、福岡、天神の近くですね、天神の近くにホテルを取りまして、ここに1泊をして、これ今ホテルの前なんですが、福岡ユーベルホテルさんですね、こちらに宿泊をして、次の日の早朝から三国志魏志倭人伝の経路をたどる旅、このツアーを再開していきたいと思います。まず福岡に1泊していきたいと思います。こちらは天神の近くで、地下鉄赤坂駅の近くで、結構綺麗で広いホテルといった感じです。結構サービスいいですね。はい、それでは Google マップで今回の経路を確認します。今回はまず福岡からですね、電車に乗ってこちらの松露国のある現在の佐賀県唐津市のエリア、こちらの海岸のエリアをですね中心に散策をしていきたいと思います。まず一番最初はこの松露国の海岸の付近で一番東側にあるエリア、こちらから順番にですね近いところから攻めていきたいと思います。まずですね、JR の駅でいうとこれは、浜崎という駅があるんですが、この松露国、唐津市のですね海岸の一番東の端ぐらいのエリア、このエリアを散策して、どんな感じの地形になっているのか、船が上陸可能なエリアかどうかっていうところをちょっと確認していきたいと思います。はい、それでは次にですね、電車に乗って JR の終点ですね、これ、西唐津っていう駅があるので、こちらから電車の車窓を見ながら、このエリアの地形を確認していきたいと思います。次は西唐津の駅まで行っています。はい、それでその次、西唐津からちょっと中心街の唐津駅まで戻ってきます。一駅ですね。で、この辺りもちょっと駅前散策をしてみたいと思います。はい、そして唐津市に行きましたら、大きな川が流れておりまして、これ松浦川というんですが、この松浦川、船でちょっと上流の方まで登っていける感じだったんで、松浦川のほとりに駅がある JR の鬼塚駅まで行って、松浦川の様子を確認します。はい、ということで、早朝のビジネスホテル、福岡ユーベルホテルです。こちらを出発して地下鉄に乗ってですね、唐津の方面に向かっていきたいと思います。なかなか福岡天神中心街の近くにありまして、結構おしゃれで綺麗なホテルとなっています。これチェックアウトは全部ですね自動でチェックアウトする方式でした。支払いはですね予約のウェブサイトでクレジットカードで支払いを済ませております。はい、それではホテルを出まして地下鉄の駅に向かって歩いていきたいと思います。最寄りの駅がですね地下鉄赤坂駅となっております。はい、それで福岡の鉄道なんですが、この地下鉄の赤坂駅から唐津の方面に向かって、電車に乗っていくとですね直接この地下鉄が JR 九州の路線に乗り入れていまして、で唐津の方面に行くことができるようになっています。ただ、私の乗った早朝の列車はですね途中で1回乗り換えがありましたね。確か1回乗り換えがありました。乗り換えて唐津のエリアまで行ってみたいと思います。
はい、案内表示板に、5時58分発の筑前前原行きの電車とありますので、こちらの電車、こちらの地下鉄に乗って、JR 九州の線路まで、乗り入れをしているようなんですが、こちらの列車に乗っていきたいと思います。こちらの地下鉄の路線は福岡の空港線という地下鉄になっておりまして、これ私今反対側に行くんですが、この今入ってきた列車の反対側に行くと終点が福岡空港となっています。で、私は今回、反対側に行きまして、まず地下鉄の終点メイノハマっていう駅まで行って、メイノハマっていうところから JR 九州の路線にこの地下鉄が乗り入れていくといった形になるようです。はい、地下鉄に乗って、朝早かったんでちょっとうつうつしながら、列車に乗っているとすぐにですね、筑前前原駅終点の駅に到着しました。で、こちらから列車に乗り換えていきます。どうやらこれ目の前に止まっている水色の電車に乗っていく感じですね。どうやらこれ機動車ではなくて電車のようですね。おそらく電車ですね。どうやら、こちらずっと筑肥線とそれから終点のこの列車の終点の西唐津までは全部電化が終わっているようですね。電化されているようですね。電車で進んでいきます。はい、それで糸島のある糸島半島を、電車を抜けていくとですね、このように海岸線を走っていきます。で、この海岸線を走っていきまして、ちょっと走っていくと、なんか砂浜がビーチが見えてくるんですね。で、このビーチが見えてきたあたりがこの唐津市の、要は三国志魏志倭人伝の末路国の、エリアとなります。で、おそらくイメージとしてはですね、この辺りの海岸に船着き場と、ちょっとした集落があって、そこから三国志魏志倭人伝の一行がこの九州に上陸をしていったと考えられます。はい、ということで電車は浜崎駅に到着をするところです。これが最初の目的地ですね。今回の最初の目的地、このエリアが、今唐津市と呼ばれるエリアで、内海になっていまして、浜辺があるエリアとなっております。おそらく、こちらの東端のこの浜崎の海岸のエリアからずっと行きまして、西側の西唐津の付近まで、これ浜辺になっているんですが、このエリアのどこかに三国志魏志倭人伝の船が、一行の船が到着をして、ここから九州に上陸をしたと考えられます。ということで、この浜崎駅で電車を降りまして、海岸までちょっと歩いて行って海岸付近を散策していきたいと思います。はい、これ無人駅になっておりまして、ホームから改札を出て海岸の方、これ北側に向かっていくところです。で、ちょっとこの駅前の道をずっと北側に向かって歩いていくとですね、すぐに海が見えてきます。このエリアですね、このエリアが、この浜崎のビーチのあるエリアとなっています。はい、結構広い、綺麗なビーチとなっています。三国志魏志倭人伝の一行はこの辺りのビーチに到着した可能性もありますね。ちょっと三国志魏志倭人伝の、文章をもう一回確認してみましょう。また人海を渡ること千よりで末路国に至る四千余とある。山と海の間の海岸に居住する。草木が盛んに茂り、歩いて行くと前の人が見えない。好んで魚やアワビを捕らえ、水は深くても浅くても皆が潜って取る。はい、こんな感じでこの文章を参考にしてこの浜崎海岸をちょっと見てみましょう。確かに山と海の間の海岸に居住するということで海岸がありますね。ちょっと当てはまっていますよね。ひょっとしたらこの辺りなんかもしれないですよね。魏志倭人伝の一行は、壱岐国から船に乗って末路国まで来て、で、末路国から、九州に上陸をしていったということになっているんですが、ひょっとしたらこの辺りに上陸した可能性もあるといった感じですね。はい、それではちょっと地図も見てみましょう。ですね、まず吉野ヶ里遺跡っていうところがあるんですが、私は、この吉野ヶ里遺跡が伊都国だったと考えています。だからですね、松羅国から次伊都国に行くんですが、当然ですね、外国から来た要人を、わざわざ遠回りさせて、
伊東国まで連れてくるっていうような経路を案内はしないと思いますので、当然対馬海峡を渡ってきてですね、船で来て、伊東国のある吉野ヶ里遺跡まで行ける最短の距離、最短の経路を案内すると思われますので、この最短の経路とそれから最短の経路となる上陸地点、これを探せばいいというふうに考えます。で、この唐津市の海岸で一番東端の、吉野ヶ里遺跡に一番近いエリアということで、この浜崎海岸というところに着目しているわけなんですが、浜崎海岸だとこの経路となります。で、この距離がですね 46.4km ということで、浜崎の海岸付近からだと 46.4km、 もうちょっと船で内陸部まで行けるんではないかということで、ちょっと地図を拡大して、川の、幅の広いところ、この辺りですね、こちらまで船で行ったとすると、だいたい距離がですね、ここに書いてあるように 43.2km となります。 43.2km とすると、三国志魏志倭人伝の記述が伊東国までは東南に陸航500里と書いてありますので、陸航500里だいたい誤差の範囲内に収まりますので、この経路で行くと三国志魏志倭人伝の記述とぴったりマッチするということになります。で、この経路は一つ仮説として、この経路があるっていうことを考えておきたいんですが、ちょっとこの経路は難点がありまして、それは何かっていうと、山の中を歩いていくっていうことで、峠を越えなければいけません。その一番最高点の標高が468メートルと表示されています。ですので、この経路で行くと、ちょっと峠越えがあるので、ちょっとですね、歩いていくとなると、ちょっと厳しいところはあるんかなっていう点があります。その峠越えっていう点だけをちょっと目をつぶっておくと、仮説の一つとして、上陸地点とそれから、伊東国吉野ヶ里遺跡まで行く経路っていうのはぴったりと合いますので、この上陸地点とこの経路は仮説の一つとして考えておきたいと思います。はい、ということで再び浜崎海岸のビーチを歩いているところです。さあ、魏志倭人伝の一行はこの浜崎海岸から、九州に上陸をして、そして、伊東国、次の場所ですね、伊東国、こちらに向かったんでしょうか。三国志魏志倭人伝の文章を確認します。松露国から次は伊東国へ行きます。東南に陸航500里で伊東国に到着する。漢を二騎と言い、副漢を背も子へく子という。千世とある。世に王がいた。皆は上王国に盗賊していた。大砲軍の使者が往来し常駐する場所である。はい、この文章からわかるように、松露国から次の伊東国へ向かうには東南に陸航で、500里進む。そうすると伊東国に到着するとあります。はい、それで先ほどの Google マップの経路を考えてみると、まず東南に行くっていうのは方角はぴったり合ってますよね。で、陸航500里っていうことなんですが、だいたい魏志倭人伝では、この陸航で行く1里の、距離がですね、だいたい70メートルから100メートルの間の範囲だと言われております。ですから、キロ数に直すとだいたい35キロから50キロメートルの間であれば、ちょうど、魏志倭人伝に書いてある経路の距離、これとぴったり当てはまるっていうことになります。はい、ということで Google マップで確認した、2つの経路、2つの距離、これ最初はこの浜崎海岸のこのビーチから測って、次の吉野ヶ里遺跡伊東国までの距離を測ったんですが、これが 46.4 キロ。そして、それだけじゃなくて、この浜崎海岸からちょっと川を遡っていって、遡れるギリギリの川幅の広いところまで行って、そこから、吉野ヶ里遺跡の距離を測ると 43.2km ということになって、この、魏志倭人伝の記述の距離 35km から 50km の間、これにピタリと当てはまることが分かります。はい、ということで私はこの浜崎海岸、このエリアがですね、魏志倭人伝の松露国に船で上陸をしたポイントとして、一つの候補地になるというふうに考えています。ただ先ほども言いましたように、一つ難点があって、この経路で行くと、この
浜崎海岸、浜崎ビーチから、伊都国へ向かって進む経路っていうのが、山、峠越えをしますので、標高が468メートルあります。まあ、それぐらい、標高を登って峠を越えていかなければいけないという、まあ、経路となっていますので、外国から来た要人を、案内する、道としてはちょっと難点があるのかなっていうふうに思います。まあという感じなんですけど、とはいえ、やっぱり松野国、まあ上陸をする地点、この一つの、まあ、候補地として、この浜崎海岸のエリア、このエリアが考えられるということが分かりました。はい、それではこの美しい浜崎海岸を、後にして、はい、鉄道に乗ってですね、この、これ唐津湾になるんですかね。唐津湾。この唐津湾の、まあ、地形をですね、鉄道に乗ってちょっと見ていきたいと思います。西唐津まで行っています。はい、ということでこんな感じでですね、おそらくこれ単線になってるんですね。単線で、この浜崎の駅で、まあ、すれ違い交差をしているといった形になっているようです。ちょっと次の電車を待ってですね、次の電車に乗っていきたいと思います。はい、しばらく駅のベンチに腰掛けて待っているとですね、次の電車がやってきました。JR 九州の電車です。今度の電車は、なんかちょっと JR 九州の、まあ、イメージカラー、赤色の入った電車がやってきました。こちらの電車に乗ってですね、今から、これ終点ですね、終点の西唐津駅まで行ってみたいと思います。で、この、電車の車窓からですね、唐津湾のこの海岸の様子、地形、これをちょっと観察をしていきたいと思います。はい、電車はですね、ちょっと海岸からちょっと遠く離れておりまして、海岸の様子は分からなかったんですが、広い川を今渡っているところです。この広い川が松浦川と言います。松浦川、ですのでですね、これ結構広い川なんで、船で、これ上流の方まで、登っていける川ではないかというふうに考えられます。それで昔はですね、陸上交通、まあ徒歩ですね、歩いていくのと船で行くのとどっちがメインだったかっていうと、やっぱり私は昔は船で行くっていうのがメインの交通手段だったというふうに考えています。歩いていくよりも船で行く方が早くて便利だったというふうに考えています。ですので川とかがあればですね、歩いてわざわざ川の上流に行くんではなくって船で行けるとこまで行くんじゃないかなって言ってたんじゃないかなっていうふうに私は思っています。まあそういった点を考えると、先ほど非常に川幅の広い川を渡ったんですが、松浦川と言います。この松浦川、ここを使ってですね、かなり上流の方まで船で三国志魏和神殿の一行が進んでいって、そこから上陸したっていう可能性も考えなければいけませんね。まあそういった考え方でいくとですね、邪馬台国は九州にあったんだ、あるいは畿内にあったんだということで、畿内説と九州説というのが非常に有名になってきますが、まあその2つの説は、伊都国っていうのを糸島に置いておりますね。はい、そうすると先ほど私が言いましたように、この昔の時代についてはですね、徒歩と船で行くんだったら船の方が早いんで船を優先して使っていくっていう、まあ、原則があるっていう感じの、そういったロジックを言っているんですが、糸島に伊都国があったとすると、最初から糸島に船で行けばいいじゃんみたいな、そういったことになってしまいますよね。そういった点からも、まあ、伊都国が糸島だったっていうのはちょっと無理があるんではないかというふうに私は思っています。でそもそも方角なんですけど、この唐津市から糸島っていうのは東南ではないですよね。東北となります。方角も全然違っています。はい、ということで西唐津に、港があるということで、西唐津の駅で降りてですね、港までちょっと行ってみようと思ったんですが、ちょっと遠くて行けませんでした。ちょっと地図で確認すると、この辺りですね、西唐津の、港っていうのは、あ、ここですね。はい、ということで峠越えをすると 55.7 キロっていうことで、ちょっと遠すぎますね。でルートをちょっと南側の平地を通るルートに、取ってみるとどうなるかっていうと、これ非常に平坦で行きやすいんですが、ちょっと 58.5 キロっていうことで、これもちょっと距離が長すぎますよね。
まあ、ということでベガトラベラーの仮説として、西唐津の港から上陸したっていう仮説は棄却をしたいというふうに考えております。はい、ということでちょっとこの西唐津の港からだと、ちょっと次の伊都国に行く距離が、遠すぎるといったことで、この辺りから上陸したっていう、仮説、これはちょっとですね棄却をしたいと思います。ということでちょっと次の、エリア、唐津のエリアに行ってみたいと思います。はい、電車ですぐ隣の駅です。隣の駅、おりまして、駅前に行くと、こんな感じになっております。駅前広場です。まあいろいろなモニュメントがたくさん飾ってあるエリアとなります。ちょっとこちらもですね、海まで行くにはちょっと歩いていくには遠すぎたので、こちらも地図で確認していきたいと思います。はい、それでは西唐津のこの港からちょっと一駅行ったところで、こちら唐津の海岸付近、こちらを起点にしてみたらどうか。こちらから上陸したことにするとどうなるかと言いますと、まずこれ峠越えのルートでは 52.4 キロ、峠越えをするとちょっとだけですね、距離が長い感じがします。でこれ峠を越えるっていうことで、ちょっと道も険しいといったルートとなります。ということで、ちょっとこれ、平地を通る、南側を通るルートっていうのをちょっと考えてみたいと思います。こちらのルートですね。はい、こういったルートになります。こちら、あれ違うな。ですね、こちらのルートですね。はい、これ、かなりですね、平地を歩いていくことになります。この道だったらいいですね。ただ、この南回りの、平地を行くことができるルート、こちらにすると、距離がですね、ちょっと 55.7 キロっていうことで、ちょっと長すぎるんですね。35キロから50キロの範囲には入りません。はい、ということで、この唐津の海岸から三国志魏志倭人伝の一行が九州に上陸したって考えるとですね、やっぱり三国志魏志倭人伝の経路の記述とマッチングしなくなります。ということで、この唐津から上陸したっていう説も棄却をしたいと思います。はい、それでは次にですね、この唐津駅から機動車に乗って唐津線っていうのに乗ってですね、先ほどちょっと見ました、ちらりと見ました。広い川ありましたよね、松浦川、これの上流に向かって進んでいきたいと思います。ちょっと川が見えるところまで行ってみたいと思います。この唐津線はずっとですね、唐津から出発してずっと、佐賀市の方まで、行くことができる路線となっています。でこの、沿線を並行してですね、先ほど見ました大きな川松浦川が走っています。ということで、昔は、歩いていくよりも船で行けるところがあればできるだけ船を使って前に進むだろうっていう、まあ、船を優先するだろうっていう考え方から、松浦川、これをですね、遡っていきまして、まあ、行けるところまで行ったんではないかという仮説が、まあ、浮かびますので、ちょっとこの松浦川上流の方まで辿っていってみたいと思います。はい、JR の唐津線はですね、松浦川に沿って進んでいくんですが、松浦川をちょっと見ることができません。ただ、次の駅鬼塚という駅があるんですが、こちらの駅は、この松浦川、ちょっと見えてきましたね。松浦川のすぐ隣に、ホームがあるそうです。ちょっと行ってみましょう。はい、ちょっと川が見えてきました。松浦川です。結構川幅広いですね。これぐらい川幅があれば、まあ、結構大きめの船でもこちらまで入ってくることができそうですね。はい、ということで現代のこの松浦川を見てもまだこの辺り、これ今 JR の鬼塚駅の付近なんですが、この辺りだと十分大きな船で入ってくることができそうです。いや、これまだまだ松浦川、これ古代の話なんで、実はもうちょっとですね、まあ、縄文海進とかあって川の面がもうちょっと高かったり、あとは、上流から砂が運ばれてきていないので川の幅っていうのは古代の方がもうちょっと広かったと考えられます。まだまださらに、まあ、ちょっと大きめの船で上流の方まで行けた感じがしてきました。まあだから、三国志魏志倭人伝の、まあ、2世紀から3世紀の、あたりですね、それぐらいの年代にこの川、これがですねどれぐらい広くって、ひょっとしたらここまだ、その頃は海だったかもしれないですよね。この辺りまでずっと海だったかもしれない。で海岸線をちょっと推測する必要があるかもしれないですよね。
まあでもかなり参考になりました。ちょっとこの観察した状況、この現場の状況を参考にして、この松露国三国志魏志倭人伝で上陸した地点を推定していってみたいと思います。はい、Google マップを使います。まず、伊都国ですね。これは吉野ヶ里遺跡だと考えています。で、この伊都国吉野ヶ里遺跡に行くんですが、三国志魏志倭人伝の一行はどこから上陸して伊都国吉野ヶ里遺跡まで行ったのか、この上陸の場所をちょっと特定していきたいと思います。まず最初、これ先ほども見たんですが、唐津の海岸から上陸したとすると、これ今北側の経路になってますが、北側の経路は峠越えということで結構厳しい険しい道となります。ということで、南側の平坦な道を通っていくことになるんですが、これ唐津の海岸からではなくてですね、船で行けるところはなるべく船で近くまで行こうっていうことにすると、こういった経路となります。まあこれだと49キロっていうことで、まあ範囲内ですが、ちょっと遠いかな、まだ遠いかなっていう感じがします。で、これ先ほど見ました、浜崎の海岸から、さらに船で、川を上流に登ったエリア、この川幅が広いエリア、この辺りでですね、船を降りて上陸すると、これはですね、結構ですね、距離は 42.8 キロとなります。はい、そうすると、魏志倭人伝に書いてある経路を見るとですね、東南に500里とあるので、まあ大体これぐらいの距離だったらいいかなっていう感じになります。ただこっちの経路は山を通るので、一番高いところで標高が468メートルの地点を通過します。峠越えをしなければいけません。ということで、ちょっとこちらの経路はやっぱり峠越えがあるっていうことで、こちらの経路はちょっと厳しい、ちょっとこちらの経路ではないんじゃないかなっていう感じもします。はい、ということで今、探ってみた経路どれもちょっと当てはまらないかなっていう感じがするので、ちょっと昔の海岸線を見てみましょう。昔の海岸線、これどんな感じになっていたのか、ちょっとこれもなかなか、ウェブ上に資料が出てないんですが、ちょっと見てみるとですね、はい、これ縄文海進のあった時代の、図です。かなり奥まで海が来てますね。この辺りまで来てます。で、こちらの方にですね、これ福島っていう島があるんですが、この島の南側ぐらい付近まで、この海が、来ているということがわかります。じゃあこれは現在でいうとどの辺りかというと、この福島の南の付近をずっと横に引いていくと、この辺り JR の線で行くと、この付近になりますね。これちょっと拡大してみると、まあ、JR の駅がありまして、この JR の、駅がですね、本牟田部っていう駅があります。この付近、現代でも川が流れていますので、川でこちらまで来ることができるかもしれないですよね。で、この付近なんですが、これちょっと古代の遺跡を調べてみると、実はこの付近にちょうどですね、この時代の、遺跡が発見されているということが分かりました。これ今地名に大内町黒岩って書いてあります。ここにですね、黒岩前田遺跡っていうのがあります。で、この黒岩前田遺跡っていうのが、結構ですね、住居跡や水路、あとは土器がたくさん出てきて、まあ、2世紀3世紀頃にですね、結構な集落があったっていうことが分かっています。はい、こちら地元の佐賀新聞の記事なんですが、この黒岩前田遺跡から、古墳時代前期の土器が発見されています。で、古墳時代前期っていうのはだいたい3世紀250年ぐらいの話ですので、ちょうどですね、邪馬台国魏志倭人伝が書かれた頃と一致するぐらいの時期です。はい、そしてもう一つ記事がありまして、松露国家住居跡や水路、黒岩前田遺跡から、こういった遺跡が発掘されていますよっていうことが書かれています。ということで、年代と、このエリアの出土品から、このエリアは松露国の跡だったんではないかといったような記事を書いています。はい、それではもう一度 Google マップに戻りまして、この黒岩前田遺跡、こちらのエリアから、伊都国、これはですね吉野ヶ里遺跡ですが、吉野ヶ里遺跡までの経路をちょっと Google マップで辿ってみましょう。はい、ルート検索でいきます。まず黒岩前田遺跡のある地点から、吉野ヶ里遺跡、ちょっとルート検索をしてみたいと思います。はい、そうするとですね、はい、こんなような経路が出てきました。
はい、方角もですね、東南に行くと、から距離も約 45km っていうことで、ここだとですね、魏志倭人伝の、あの経路の、記述、これとぴったり合います。はい、ということで決定しました。解決、ベガトラベラー仮説、松戸国上陸は黒岩前田遺跡付近ということにしたいと思います。佐賀県唐津市大津町黒岩下田の黒岩前田遺跡が三国志魏志倭人伝の松戸国に上陸をした地点だという仮説を取りたいと思います。はい、ということでなんとか、松戸国の場所否定をすることができました。黒岩前田遺跡付近ということです。はい、それでは次回はこの、今地図に出ている経路をたどって、伊都国へ行ってみたいと思います。伊都国は現代の吉野ヶ里遺跡だと考えられます。次回もよろしくお願いいたします。 Thank you for watching the Vega Traveler Channel. Could you enjoy the video enough? See you soon. Thank you.